10月30日、フランスはまたロックダウンが始まりました。とにかく今はやらないといけない日々の仕事と、家にあるものでできる楽しいことを探しながら動画を作っていきたいと思っています。クリスマスも近づいているので、自然の素材を活用してデコレーションを作ったり、料理を楽しみながらこの期間を過ごしたいと考えています。同じくおうち時間を過ごす方にとっても何かアイデアのきっかけになると嬉しいです。ここドルドーニュの特産物の一つで、この時期に出回るものといえばセップタケがあります。日本ではポルチーニという名前で知られています。同じエリアに住むお友達の家ではお庭に生えてくるそうで、なんとも羨ましいです。一方、我が家では種類は豊富なものの、明らかに毒キノコのようなものしか生えてきません。今は10月の末ですが、ご覧の通りこのように、松の葉がかなり落ち始めました。定期的に松の葉を取り除いて掃除をしないと、この芝生が枯れてしまって茶色くなってしまいます。まだまだたくさん落ちそうな感じなので、これからなのですが、気づいた時に溜まってたら掃除をしてということをこれから繰り返します。で、この集めた、松の葉は今年はローズガーデンの雑草よけに使う予定です。じゃあちょっとローズガーデンに行きます。こちらは2、3年前ぐらいに置いた松の葉ですが、もうご覧の通り結構土みたいになってきてます。脆くなっています。なので今回これをすべて取り除いて、また新しい松の葉をここに敷こうと思っています。
束ねる松の葉を均一の量にするためゲージを作ります。ストローがある方はそちらで代用されると便利です。糸を針に通し、針の先にある糸とは反対側の糸の先を5センチほど巻きつけます。半分に折り、針を通してつなげます。ゲージがついていない方の松の葉の先を切ります。しっかりと中心が縫い合わせたら、針の先を糸の巻き始めに持ってきます。松の葉はゲージの量に合わせながら随時追加しながら進めます。追加する松の葉は常にゲージの中心部分に挿入していきます。少しずつ糸を巻きつけてはコイルの中心と縫い合わせます。中心ができたら等間隔を空けながら裏から表に針を通し、螺旋状に縫い合わせていくだけです。2段目からは裏も表も下の段の糸を裂くように針を通しています。そうすることで綺麗なスパイラル状の線に仕上がります。円が大きくなってくると途中で縫い目を好きなところで追加する必要があります。糸の追加方法はこのように新しい糸を針にかけ、次の針を刺す糸に裏から表へ針を入れます。端を少し残し、前回の糸の残りと結ぶだけです。かごの高さを出すには、単純に松の葉を上に重ねながら同じように縫い合わせていくだけです。私はこの下の2段には V 字のステッチを施しました。斜めに針を通した後、もう一度同じ場所に針を通します。頑丈にできますが、ちょっと時間もかかります。好きな高さの2段低い位置まで縫います。かごのハンドルは中心を作る時と同じように糸を巻き、輪っかになるように縫い合わせただけです。あとは残りの2段を編む際にこの輪っかに通して縫い進めます。最後は松の葉がなくなるまで縫い、最後の糸の場所に何度か縫い付けて端を切ったら完成です。